です。この名前を東京電力の社員の人たちは忘れましたが、あなた方の社員が早朝やっているときに応接室に来て何て言っていきました、日頃何て言っていました。事故は絶対起こさない、起きないから町長心配しないでいいよと、あれほど何回も言ってたのに起こしてしまった。その後がとにかくひどい。今多くの双葉郡民あるいは南相馬郡民も含めて県内はあなたのために苦しんでいる多くの県民子どもたちがいるんですよ。オリンピックを開催されて嬉しいことなんかあるわけないじゃないですか。本当に悔しいの毎日で、四畳半の仮設の中で家具テレビそんなの置くと寝るところが本当にない中でみんな困っておりますよ。あなた方はそれでも人の心を持っているんですか、それともけだものですか。やってることはけだものと同じですよ。小さな鳥であったって動物たちだったって自分の子供を守るために必死に生きていますよ。私たちにその自由も保証もない中で放置させておいて、どうしてあなた方はこうしていられるんですか。私は非常に恥ずかしいと思う。事故を起こさせられて放射能をかぶせられて、今朝も鼻血がひどかった、喉も今も痛い、喉飴を舐めました。多くの県民あるいは国民が困っているんですよ。困らせているんです。どうしてそうしていられるんですか。ここにおられる皆さんに本当に謝ってください。皆さんだって自分の生活の時間がありながらこうして不正を正すために立ち上がってるんじゃないですか。不正はダメですよ。嘘隠蔽はダメですよ。正直にやりなさい。正直に謝って謝罪して償って東京電力も潰れることはないんですよ。そうすれば誰もそこまでは言いませんけども、今やってることがあまりにもひどいから会社を畳んで出直しなさいと、こう言ってるんです。こういう声を聞いてください。お願いします。